に食わせろって思ったでしょ。帰っとった帰っとった。
駐車場広いね。ねえ、よかったよかった。ここまでの道がちょっとドキドキしたけど。くねくねだったね。ねえ。いただきます。すごい、見て、美味しそう。うん。ぎっしり。具沢山だね。ね。すごいサクサク。うん。うん。美味しいね。ここさ、うん。絶対夜景も綺麗だな。絶対そうだね。予報通り降ってきたね。ねもう買い物が全部済んでからでよかった。え。いや本当にギリ間に合ったね。ギリ間に合った。これであとは温泉入って、うんゆっくりするだけだね。ね。
録行きますか。今日はゆうりのリクエストのロコモコ丼だからね。やったスイカをヘルメットにしてる。そうなんだ。そんな祭りがあるんだ。食べ物を縄跳びするな。そしてさ、2012年に世界最初の新種が見つかったの。上が尖ってるエクアドルか。お、いいよ、質問して。あ、壊れちゃった。うん、卵。
悩んであげる。なんか黄緑だね。今のね入ってくる黄色。しかもさ、1個こんぐらいしかない。よ。ゆり結構いっぱい食べれそう？食べれそそうね。う。ボルボルいけますね。もぐもぐいけますね。ちょっとじゃあ大盛りにしとこボルボルいく。めっちゃお腹すいた。う。もうさ盛り付けたら食べれるからね。あ、スプーン持ってってくれる？オッケー。お待たせ、できたよ。はい、これゆりな。はい。今度あるよ、今日。最高。よかったね。コーン大好さあ、乾杯しよう。ミッキー乾杯。いただきます。いただきます。いや、うまそう。うん。卵は入れちゃう。今ある。割る？いいよ、言って。キヨキヨ。うん。最高なトロトロ具合。いいね。しんちゃんのも絶対トロトロよ。ね。これを後で。最後の3口ぐらいでパパルもいい。最近までは残さんけど。え、モコモコよ。うん。なんか。これが美味しいのに。うん。まだ？味変を楽しみたい。そういう時こう野菜とかも混ぜながら。うん今あれだろ、好きに食わせろって思ったでしょ。書いとった。買っとった。
お、ついに割る？そう、そろそろ行きますよ。トロトロ。うん。うまっ。そろそろ梅がいい感じに大きくなってきてるよ。もう取ろうかな。去年ちょっと遅かったんだよね。もう取る？うん。早くない？もうだいぶ見て。あんまり見てない。こんぐらいなってるよ。あ、そう？うん。めっちゃ揃ってんだね。取ろうよ。やる？梅狩り。絶対作るのは去年作ったカリカリ梅と梅のなんか酢漬けみたいなやつ、甘酢漬け、あれ美味しかったじゃん。あと梅干し作りたいんだけど今年は。梅干しか。食べる？梅干し食べないよね。ちょっと食べる？食べないよね。作ろう。一人で食べたい。一人だから見るもん。梅食べない？まあ、ゆりはわかるよ。食べなよ。そんなに。効果が出てるからアンコンテイントアンコンテイントじゃないそんなに大げさそこ入ったそこ入ったエビの仕掛けを作ったんです。ガリヒンそうそうそう。キャンプする？しリコーミーフレンズ。フレンズも一緒に料理し、何かで何回でも気持ちいいでしょ？
ちょっとカーブしてる。カードしてくれなんか梅雨に入ってさ、ちょっとやっぱり寒さがぶり返してきたよね。うんうん。布団、夏布団にそろそろ変えようかなと思ってたけど、もうちょっとこのままかな。そう。うん梅雨が終わったらうん夏休みどうしようかね。ねえ、今年どうしようかな。まあいつも夏休み遠出するけど、今年ほら冬もさ春もさ結構連休連泊したじゃん。夏はいっかな。なんか家の植物はもう心配だしさ、まあとはいえ2泊3日とかさ3泊4日ぐらいするかもしれないけど、もう2週間ぐらいどっか行くみたいなんじゃなくてって感じだね。そうやっぱ海とかね。そうあとなんだかんだいつも出ちゃうからさ、涼しい長野をさちょっと体感したくない。そうよね。ね夏に他暑いところ行かなくてもいいよ。そう長野涼しみましょうよ。下げる。
ゆうりも起きてるじゃん。ゆうり、ちょっとパパ起こしてくれる？何食べよう、朝ごはん。ちゃんと起こしてね。
ただきいたまだきます。あ、それ私の。す。こちらごめんごめん。こっちでした。ちょっと熱いかもしれないよ。ふうふう、そうそう、ふうふうして。大丈夫。大丈夫だった？スーパーでさくらんぼがもう出だしたね。食べたい。ね。本当なんかさくらんぼ狩り？うん。もういいかなと思ったんだけどさ。めっちゃいいじゃん。うん。いや、大好きだもんね、果物ね。さくらんぼも好きだよね。でもスーパーのはさ、まだ買えなかった。高いうん、ね。高すぎた。まだいちごの方が。うんうん。ねさくらんぼ狩り。山形へ。え。ちょっと待って。行くまでにめちゃくちゃお金かかると思うんだけど。確かにね。久しぶりと福岡行きたいし。どこ行きたい？うん、行きたいんだけどね。決定。マジで？マジで。一泊二日で山形なかなかだよ。たださくらんぼを食べるためだけに山形まで行っちゃう？今、まあ来週末。なしではないか。本当に？すごいね、パパ。もう絶対無理だ。ずっと寝てるよ、後ろで。行く。行く？ゆりが行きたいならしゃあないね。しょうがないね、行くしかないか。ね行っちゃおう。山形に、さくらんぼの旅。お着替えしましょう。よいしょ。片付けるね。ここまで来てじゃん。せめて上まで来た。おいしょ。あ、そうそう、いい感じで来た。よいしょ。いや、もう全然、もうなんかだんだん、もうほらダメになってきた。ちょっと待ってよ。ほんともうダメかも。立てない。抱っこができなくなっちゃう。上。いやー、重たい。もうダメかもしれない。筋トレ。筋トレ。もう我慢してるよ。さてよ、家に落としたら困るからね。落としてもいいよ。落としてもいいよ。いけた。落としてもいいよ。落としてもいいよ。よし、お片付け。何これで。よいしょ。はい。よし。大きくなったね。大きくなったし、私の体力もどんどんなくなって落ちてきたね。落ちてきたね。どう？片付いた？私まだけか。よいしょ、くるくるして。